どういう状況？ダイヤさんが共犯、バルスさんが鬼で、ルイさんが探偵レトさんが逃げ。なんですがルイさんとレトさんが死にました。あれなんでお前弓持ってんだ？クォーツで買いました。こっち来てみろよ。なんか地雷なくなりました。え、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 お前を殺す。うわー。